どうも、森島和樹です。たったた。何か聞こえませんか？耳を澄ましてください。The boys。シーザボイス。ボイス雑誌ん She is voice。 まあ知らんけど、どうでもいいんだけど、海の声歌ってみようかなと思います。沖縄といえばね、やはり海でございますね。言ってね、これね、ビギンさんが作ってるのかな。で、俳優さんね、この俳優さんの名前がポンと出ないのももう年ですね。桐谷健太、よし、が歌ってて、まあいろんな人もね歌ってると思いますが、森島和樹が歌ってみたらこんな感じになりますみたいなノリでやってみようと思います。森島和樹の歌ってみた、今回はビギンさんで海の声。三振欲しいな。やっぱ三振が入ると全然また変わりますよね。皆さん各々の心の中で三振を、奏でてください。の中で聞いてみてください。森島和樹が歌ってみた海の声。空の声が聞きたくて、風の声に耳澄ませ、海の声が知りたくて、君の声を探してる。そう思うほどに会いたいが大きくなってゆく。川のつぶやき、山のささやき、君の声のように感じるんだ。目を閉じれば聞こえてくる君のコロコロした笑い声。声に出せば届きそうで、今日も歌ってる。海の声に乗せて、空の声が聞きたくて、風の声に耳澄ませ、海の声が知りたくて、君の声を探してる。たとえ僕がおじいさんになっても、ここで歌ってる。海の声に乗せて、ここでこうなってこうなるんですね。
の声を風の声を空の声よ太陽の声を川の声よ山の声を僕の声を乗せてゆけ空の声が聞きたくて風の声に耳すませ海の声が知りたくて君の声を探してる君の声を探してる。君の声を探してる。ありがとうございました。海の声、ああ途中焦った、めっちゃチューニングが狂って、まあね、もう撮り直すのも面倒いし、こういう失敗も、全部やっていきゃいいじゃないか言うてはりますよ。ありのまま、そのままで、波のように海のようにいけってことやと思います。それが海の声なんじゃないのでしょうか。ということで、こんなまとめ方でいいのか、よかったと思いましたら、グッドボタン、チャンネル登録、よろしくお願いいたします。ね、あのコメント欄にまた、何歌ってほしいみたいなのがありましたら、皆様の声を、届けてくれたら幸いに思います。終わるか。どうもありがとうございました。森島和樹でした。